スミファクトリーです。今日は実験をしたいと思います。今日はなんとスライムです。スライムの実験、今日はね、助手が来てますよ。助手のみーたん、はい、やほー。今日は助手のみーたんと一緒にやりたいと思います。これちょっと事情があります。後からわかるかもね、かもね。はい、今日は中型スライムを作ろうと思うので PV のりを2本用意しました。 PV のりです。水2本、あとは校舎も入った水です。あとは食紅3色。今日は何色にしましょうか。赤ですかね。赤にしますか。じゃあ赤を作っていきたいと思います。やりたいと思います。これぐらいでよく、赤です。赤かった、超赤い、赤いですオレンジっぽくなってますね。なんかブラッドオレンジのジュースみたいですね。そうですね。このまま飲めさないっていうんですか、ね、いやこれは飲んじゃダメ。危ないので飲めません。さあ、じゃあここから助手さんにお願いします。どうなってます？なんか真ん中固まってきましたよ。じゃあちょっとその様子を、カメラ持ってくので見せてください。はい、上げてみてください。ちょっと割り箸上げてください。割り箸、はい。うわすごいですね、これこれスライムですよ。スライム、なんかお化けみたいですね。じゃあもっとお願いします。まずまずお願いします。混ぜ混ぜクイーンですよね、あなたは。顔が見えないですけど、混ぜ混ぜクイーンなんですよね。日頃の恨みを込めて。なんか魔女みたいですけど。魔女ですね。投入。
あ、1本割ったそうです。1本割ってどれぐらい重くなりましたかね。もう箸がしね、しなってますよ。折れないように気をつけてくださいね。折れちゃいますね、これ。よいしょ。ミシミシいってますよ、箸がしなしな言ってますよ。ちょっとここで諸見里さんのモノマネなんかどうでしょうか。はい、何ですか。ちょっと箸がしなけばしよう。実はこのみーたんはなんと妹なんですね。そうなんです。いつも笑わせてもらってるムードメーカー的存在です。あ、ちょっとハードル上げちゃってません、それ。いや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 、ムードメーカーですよね。行きましたか。なんかありますか。あ、めっちゃ重いの。重いよ、めっちゃ重いよ。あ、ほら、ちょっと固まってる硬いスライムですね。ゼリー状の、伸びはしないです。うわわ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 、ビヨーンと。伸びるんです。いやうわぁ、目に入ったらどうすんねん。ダメ。さあ、スライム作りいかがでしたか今日は。あんなになんか小学校以来で作ったのたくさん写ってたんです。たくさん作ったじゃないですか、うん、なんか、うん、こんなに作ったの初めてだし。そうですね。箸があんなしなりそうになったんで、とりあえず箸が折れなくてよかったっすね、うん、ですね、うん、皆さん箸は大きめのものを使ってください。この実験もうちょっと高度なやつ見つけたらご紹介するので、工場長そのまま出てくるかもしれないです。以上、スーミーファクトリー工場長とみーたんでした。バイバーイ。バイバーイ。